はい、今日はトンデムンのノーブランドの方に来てみました。こちらは E マート系列なので結構いろんなものが安くて、新鮮なものがたくさんあるような感じになっております。ここの店舗はそれほど大きくないんですけれども、トンデムンにはあまりこういうところがないのでとっても、重宝しているような感じになっております。まずここでいいのは結構そうですね、冷凍食品であったりこういうですね、ジュースとかも結構たくさんあります、ね。まあ、日本でいうと、業務用スーパーまではいかないですけれども、それぐらいの感じの、格安なものが結構たくさんあるような状況です。というのも韓国は生活用品が結構高いような感じなので、まあこういうのもそれほど安くないにしても、いろんな他のマートとかに比べると安いような感じになっております。あそこにいるのはマノさんになっておりますね。ネパールのハラボジになっております。ステーキ買ったよ。ステーキ買ったよ。わー、よくし。